どうも、タスです。またまた100均で、ちょっとね、面白いっていうか、すごく自分にとって懐かしいものがあったんで、ちょっとね、これもまた動画に収めておこうかなと思いまして、早速動画を作ってみました。で、その商品がこちらです。火薬銃です。いやー、これね、昔ね、すっごいよくね、遊んでたんですよ、これ。ねえ。いやー、懐かしいですね、これね。いやー、懐かしいな、これな。ほんと懐かしいわ、これ。っていうか、これ。簡単に焼いたの。いやー、懐かしいね、これね。これ。懐かしい。そうそう。ここにね、この、丸いね、輪っかみたいな感じの、ね、火薬が入ったね、やつがあるんですけど、ここに入れまして、で、閉じるんですよ。で、ここに引き金を引くと、ここのね、撃鉄って言うんですけど、ここが、こうなるんですよ。で、この瞬間、火薬のところにガツってぶつかって、バンと音が鳴るんですよ。たったね、それだけなんですけど、ね、小学校の時、これすごいね、よくね、友達と一緒に遊びまして、よくね、よくやってたんですけど、で、今の時代ね、こういうのでね、バンバン鳴らしちゃうと、うるせえとかね、ちょっとね、近所迷惑とかね、なっちゃうと思うんですよ。そういうのもあって、非常に残念なんですけど、火薬を買うのは諦めました。いや、本当に残念なんですけどね、本当にね、バンバンやりたい。こうやってね、こうやってやりたいんですよ、本当に。これに、ね、装着しないで、足で踏んづけて、バンとかね、やったりとかね、よくね、してましたよ、すごい。本当にね、懐かしいですね。100均に行くと童心にね帰れるようなねアイテムを発見するかもしれないんで、たまにね寄っておもちゃコーナーとかね見ても本当にね面白いと思いますよ。たかだかね、なんだ火薬銃じゃねえかなんて思うんですけど、これね本当にね自分にとっては思い出のね品の一つですね、これね。皆さんもたまには童心に帰ってこういうので遊んでみても面白いんじゃないでしょうか。では皆さん、以上で終わります。